ります。4番線から新予定の9時47分発大宮行きの電車は本日運転を取り上げております。京浜東線は線路内から異常な音を感知し、安全確認を行いました影響で、一部列車に遅れと運休が発生しております。4番線から新予定の9時47分発大宮行きの電車は本日運転を取りやめております。そのため、次の大宮行きの電車は9時56分発大宮行きの電車となります。次の大宮行きの電車は9時56分発となります。47分発の電車をご利用予定でしたお客様には大変ご迷惑をいたします。誠に申し訳ございません。大宮方面ご利用のお客様、4番線にて9時56分発の大宮行きの電車をお待ち